現状稼げてない人を見て、甘えという言葉で断罪している人。いい加減、自分で自分の首を絞めてるんだと知れ。甘えと言われた側は、もっと頑張って稼がなきゃとなります。稼ぐために手段を選ばなくなった結果、詐欺まがいのことに走ったり、本質的に人の役に立たない仕事、漁業であろうが、大金を得るために頑張って働いてしまう人も出てくると思います。これはただの予想ではなく、もう実際にそんな世の中に変貌しつつあります。例えば、闇バイト、あなたが最近見た詐欺メール、詐欺とまでは言えないものも含めると、再生数稼ぎの動画、SNS のインプレゾンビ、アプリ内の広告の増加、などなど、お金稼ぎが正義だと、みんなが言えば言うほど、どんどん不便、不快が増え、息苦しい世界に変わっているんだと、なぜ気づかないんですか？俺は別に構わない。俺は詐欺にも騙されない。と、でも思っているんでしょうか？あなたはいいのかもしれない。でも、騙されるのは、あなたの身近なお年寄りや子供かもしれませんよ。それでもまだ甘えという言葉で稼げていない人間を断罪し続けますか？また、稼げていない人が稼げていない理由はいろいろあります。倒産、転職失敗、病気など、本人の力だけではどうしようもないことだってあります。今後は AI 失業なんかもあるかもしれません。そういった背景にある社会課題や個体差を置き去りにして、甘えだと一括りにして断罪する人がいます。エレベーターに閉じ込められた人を見て、エレベーターに乗ったお前が悪いと言っているぐらいに理不尽です。また、頑張っても頑張ってもお金が稼げるまで時間のかかる領域で戦っている人がいるということもお話ししておかなければいけません。個人事業主やクリエイター、他にもあるかもしれません。信頼が命と言われているビジネスでは、その信頼を積み重ねるための期間が必要になります。となると、安い給料や報酬で仕事を受けなければいけない期間もあります。頑張っても頑張っても全然稼げない。それどころか、クライアントから足元を見られて搾取され続けることもある。それでも実績を作らなければいけない。いけないから、下積みだと割り切って働き続けるしかない。マジできついです。それならそんな仕事辞めて、就職なりアルバイトなりすればいい。だって？あなたそのうち人殺しますよ。周囲から犠牲者を出さないためにも、精神疾患にはどんな種類があるのか、そのような人たちがどんな境遇に陥りやすいのか、これだけでも調べるべきです。現状稼げてない人が周囲の人に甘えているとしたら、断罪している側はお金や世間体に甘えています。一般的には仕事は複数人で協力して進めますよね。チームの中で仕事をしっかりこなせばお給料が出ます。でも開業初期の個人だったり少人数の組織では多くのことを自分でやらなければいけないということもあります。例として個人でのアプリ開発や運営の話をさせてください。どんなアプリを作るのかの企画、計画立て、デザインの設計、プログラミング、アップストアでの紹介画像や概要文の作成、アプリの宣伝などなどを会社に雇われている場合では各作業で給料が発生するところですが、それが全て出ません。故に、スズメの涙程度の広告収入やアプリに課金してもらった時の収入しかありません。多大な努力の末に月収1000円以下なんてこともあります。それ才能がないからやめた方がいいよ。だって？ここ重要です。僕のアプリは教育アプリなんですけど、一般的な教育アプリの1日あたりの平均利用時間は 6.9 分であるのに対し、僕のアプリは2026年1月2月に平均19分を記録しました。ちなみに 6.9 分という値は月間ユーザーが500人以上であるいわゆる人気アプリの平均値を指します。つまり皮肉にも僕が一人で作ったアプリよりも成績の悪いアプリを大人数で協力して開発運営しているにもかかわらず飯を食っていけている人が大勢いるということです。もちろんアプリの価値は平均利用時間だけが全てではありません。僕のアプリはユーザー数がまだ少なかったり継続率にも自信がないのでまだまだ宣伝とかアップデートとか課題が山積みです。収益という指標だけで見ると僕のアプリは明らかに弱小ですが一定以上使われていることも他の数値で証明されている。儲かっているのかという一つの指標だけで価値を判断すると見落とすものが出てくるということを忘れないでほしいです。
現状稼げてない人を見て、自己責任、甘えという言葉で説教している人は、自分がいざ予想だにしない事故に巻き込まれた時、働けなくなった時に、自分にその言葉ががっつり跳ね返ってきます。あなたが精神をすり減らすまで頑張って働いた結果、うつ病になって休職したとします。もう同じ環境で働くわけにはいかないと転職を試みます。しかし、休職期間のことを面接官に言及されます。たとえメンタルにいいことをたくさん積極的にして回復に努めていたとしても、療養期間は空白期間として扱われます。ただ怠けていただけでは、甘えではと考える採用担当者も一定数います。実際 SNS で休職、うつ、面接などで検索すると、このようなケースがゴロゴロ出てきます。2022年の厚生労働省の統計でも、うつ病を含む精神障害者が求人に申し込んだ後の就職率は 43.8% とあります。低すぎることもないけど、半分以上の人が就職できていないと考えると、社会復帰の難しさが垣間見えます。自分でできるだけのことをやってきたつもりだけど、どうにもならなかった。でも自分のせいだ。甘えだ。もっと頑張らなきゃ。でも、体が動かない。追い打ちをかけるように、精神疾患や精神医学に理解が乏しい人から、気合が足りない、甘えという言葉を浴びせられます。自己嫌悪は深まり、どうしたらいいのかわからず、呼吸がどんどん浅くなっていきます。次第に手足が震え出し、近くの椅子に座ってみるものの、座っていることすらままならないほど震えがひどくなり、地べたに横たわることになり、吐き気と痙攣に耐え続ける地獄の2、30分を過ごすことになります。これは過換気症候群、いわゆる過呼吸というやつです。過呼吸で直接死に至ることはありませんが、最中は死を連想させるほどの苦痛が続きます。全身の痙攣が収まってからも、なぜか顎の震えだけは日をまたいでも残っていて、一生これが治らなかったら人前に出れないかもしれないと絶望します。実際に過呼吸の再発率は 50% と言われており、何度も繰り返しパニック障害と診断されてしまう人もいます。元気にならなきゃと趣味だったことに時間を割いてみても楽しくない。何も感じない。何も手がつかない焦りと同時に、もう一生事態が好転することはないんじゃないかという確信にも近い疑念が次第に強まり、人生を終了させる方法ばかりが頭を支配し始める。どうですか？これが抑うつ状態の心理です。実体験も含んでしまいましたが、こんな思いしない方がいいに決まってます。そもそも私はうつ病にはならないと思っている方がいたら、それはとても危険なサインです。脳を持っている人間であれば、環境次第でいくらでもうつになることができます。実際にうつ病になった方は、自分がまさかなるとは思っていなかったと口を揃えて言うそうです。うつ病が発生するメカニズムについてはかなり複雑なので、精神科医など専門家の方の動画をご覧になってみてください。それでもお前は甘えだと言いたい人は言っておけばいいと思います。でも考えてみてください。その甘えという言葉って誰のための言葉ですか？相手のため？嘘つくなって。その人がなんでそういう状況に陥ったのか、きちんと話を聞きましたか？甘えという言葉だけで言われた側の人生は本当に好転しますか？人は皆同じ遺伝子、環境を持っているわけではありません。できること、できないことに差があります。あなたが本当に精神的にも経済的にも自立した甘えていない人間なのであれば、その身近で困っていそうな人の話を聞きながら、どういう支援ができるかを一緒に考えて、実際に行動してあげてください。厳しければ他人なんか放っておいて、自分の人生に集中してください。この二つのどちらかができなければ、自分の甘えには目をつむり、他人の甘えには説教して気持ちよくなっているだけのただの変態です。でも、甘えること自体は別に仕方ないことかなって思っています。誰だって他人を落として自尊心を保とうとする本能は持っていると思います。限界が近づいている人ほどそういう行動が増えていくのかもしれません。そして本来人は甘えていいはずなんだけど、その甘え方、社会課題や個体差を無視して他人は甘えだと説教するというパワー型の甘え方は時に人を壊すことがあるということを覚えておいてください。人を死に追いやってからでは遅いんです。他人を断罪している時間を運動とか睡眠とか自分を大切にする時間に使った方がよっぽど健全です。
実家暮らしであることに罪悪感を感じながら、個人事業主やクリエイターとして頑張っている方に伝えたいことがあります。僕も同じ立場なんですけど、いやちょっと世間の目厳しすぎますよね。いや、就職しろ、自立しろって言われるたびに、ガチで自責の念に駆られてしまうんですよね。いろいろ精神医学について学んでみて、精神医学的には相手が間違ってるんだってことは、分かってはいても、やっぱりちょっと自分を責めてしまうんですよね。もう壊れるまで働いて、説教してきたやつを殺人犯にしてやろうかなって思ってしまうことも正直僕はあります。でも僕たちには一つだけ確固とした事実があります。仮に僕たちが周囲に甘えていたとしても、周囲の人たちは納得しているから甘えさせてくれているということです。きっと僕たちが周囲の人に対して積み上げてきた何かがあるから周囲も応援してくれているんだと思います。もしも僕たちがガチのろくでなしだったら、とっくに家から追い出されてますからね。ゼロから何かを作り出すことの大変さは、それを体験にした人にしかわからないものがあると思います。世間の人から全く理解されない苦渋の状況で頑張り続けることができたとしても、僕たちが報われるのは5年後、10年後など遠い未来の話かもしれません。それどころか、その努力は報われないかもしれません。現実は残酷です。でも、もしあなたが人の役に立ちたいという一心で作ったものがあれば、僕はそれを広めるための手伝いができるかもしれません。世の中には優れたものなのになかなか広まらず埋もれていくサービスや商品があまたあります。個人や少人数で作ったものであれば、宣伝にかけられる額も少ないでしょうし、なおさらあり得る話かもしれません。そこで僕は最近、自分のアプリの広告を背中につけて歩き回る活動をしています。広告を見て読み上げている人やダウンロードしてくれる人もちらほらいて、それなりに効果を感じています。僕が経済的自立を果たせたら、できるだけ安価で他の方のサービスや商品の宣伝もしたいなと思っています。人の役に立つために努力した人が報われる世の中になってほしいと強く思っているので、仕事、勉強、健康に役立つものを優先して宣伝しようと思っています。個人でも企業に劣らないサービスや商品を作れるんだっていうことを一緒に世の中に見せつけてやりましょう。興味がある方はチャンネル登録して僕が自立を果たすのを待っていてくれると嬉しいです。また、この宣伝活動の様子を YouTube でライブ配信しています。広告を背中につけているだけあって、いろんなことが起こります。非日常な時間をみんなと一緒に共有できたら嬉しいです。ぜひ遊びに来てください。最後に、僕はこの動画を甘えと言われて自責の念に駆られている人を守るために、そして世の中のお金稼ぎ市場主義の加速に警鐘を鳴らすためにこの動画を作りました。甘えという言葉を真に受けて頑張り続けた結果、過呼吸、抑うつ状態まで陥ったことのある僕だからこそ発信しなければいけない内容だと使命のようなものを感じています。無条件にはお願いしません。動画を見て価値がある内容だと判断したら高評価や拡散をしていただけると幸いです。よろしくお願いいたします。じゃあありがとうございました。バイバイ。